というわけでね、ついにやってきましたよ。もうなんか最後なんですね。もう最後ですね。意外と短い感じしますよね。1時間ってまあまあ短いかなって思うんですよ。まあこれ喋ってると、うん、で僕らあの結構いろんなことを考えながら喋ってるんで今、うん、まあ台本もあるし、まあまあ、あのなんかこうあの顔出ししない分なんか、うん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 、なんか逆に時間流れるの早い感じはしますね。うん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 。うん、ということで最後のコーナー、うん、はい、最後のコーナーやりますか。最後のコーナーはせーの、ドルチェレー、ペダダ、このコーナーは早口言葉や山手線ゲームなどいろんなゲームをチャレンジしていくコーナーです。はい、はい、あのメールの方ではですね、はい、あのこちらのコーナーに送ってもらう内容的には、うん、あのこういうことにチャレンジしてほしいラジオで、はい、うん、こういうものにチャレンジしてほしいとかっていうのを、はい、お便りでもらえれば嬉しいなと思います。そうですね、はい、例えば、はい、例えばね、今日のドルチャレ、うん、まあ一番最初なんで、うん、まあこれが適切かなって思うものを僕はピックアップしてきました。はい、第1回目のドルチャレは、はい、じゃじゃん、1分で早口言葉何個言えるかな。イエーイ、絶対俺苦手なやつこれ。本当にね、あの YouTube を見てほしいんですが、あのうちらが作ったショートフィルムの NG 集、うん、何回噛んだことか。噛んだ数だけで言うと10回は超えてるかもしれないですね。そうですね、たまざまのテイクだけでちょっと押すっていう、自分の作った脚本で自分が噛むという状態を、あの中で本当ね、練習不足だったと思います。すいません。まあまあまあ、あの僕らもまあ演者じゃなかったんで、もう難しいかなと思いますが、まあね、この早口言葉で滑舌が良くなればいいなと思うんですけども、今言ってた言葉ですら僕は噛みそうになりました。うん、滑舌ってめっちゃ難しくないですか。滑舌なんかあのこれね、思うんですけれども、はい、歌ってメロディーに乗ってるからなんとなくごまかせる。うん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 、そうなんですけど、あの普通の話し声っていうのは、うん、まあみんな癖があるので、うん、あのちょっとね、まあ声質とかもあるし、どっちかっていうとなんかね、こうサッといっちゃう声質なんで、うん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 、なんかはっきり結構輪郭を持ってやらないと、カクカクして喋らないと多分聞き取りづらい声質かなと思うんで、うん、余計意識しないとダメなんですよね。タマ様に関しては作業がすごく苦手。そうなんです。そうなんですよ、絶対作業でつまずくの。そう、あの多分歯の裏に歯の裏にこう音、うん、を当てて、うん、スッて抜ける感じの作業ってちょっと確かに言いにくいのは言いにくいとは思いますけども、多分タモさん、まあ、ラップ苦手ですよね。ああいう感じだと逆にヨーヨーみたいな感じとあの、まあ、意識するからって部分はあるけど、うん、まあちょっとねっていうちょっとねっつって、ちょっとねっつってあまり感じない方かな。そんな山本さんを否定しろじゃないよ。じゃなくて俺的にはね、まあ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 、ということで、はい、早速、うん、チャレンジをしていきましょう。はい、そんな僕からですか。はい、1分じゃあ僕が測りますんで、上から順番に読んでいきましょう。これね、そうですね、うん、あの早口言葉は3回じゃなくていいです。1回でいいです。はい、1回、今タブレットを見ておりますけども、はい、そちらの方に、はい、難易度1っていう早口言葉も集めた、うんうん、早口言葉集があるので、それを1からダーッと、はい、上から読んでってもらって、うん、1分間で何個言えるかっていうところを、やっていこうと思います。うん、あの判断に関言えたっていう判断に関しては、タイマーをする相方が、はいはい、うん、あの OK かどうかっていうのを合図してって、はい、OK が出れば次々読んでみましょう。はい、それでは行きたいと思います。はい、ドルチャレ、はい、第1回目早口言葉、玉様のターン、はい、用意、はい、スタート。はい、ジャズシャンソン歌手もう一回もう一回ジャズシャンソン歌手、はい、生麦生米生卵、もう一回、生麦生米生卵、はい、老若男女、はい、赤パジャマ黄パジャマ茶パジャマ、はい、赤巻き髪赤巻き髪黄巻き巻き青巻き髪赤巻き髪黄巻き髪、もう一回、青巻き髪赤巻き髪黄
キーマキ神。はい。除雪車除雪作業中。はい。隣の客はよく柿食う客だ。はい。この栗は引きに、いやこの栗は引き抜きにくい栗だ。はい。高架線客、ん？何？橋脚？次。はい。か、ん？か、ん？貨客船？貨客船の下客。もう一回。貨客船の下客。はい。魔術師、魔術修行中。終了。さあ、何個読めたでしょうか。1個飛ばしたのを数えて、1、2、3、4、5、6、7、8、9。まあ最後は途中だったけど、じゃあまあ10にしましょう。あ、すいません、ありがとうございます。もうね、あのね、ブーチャのタブレットに唾がつくぐらい頑張ってはい、すいません。10個、まあ、でもなかなか読めたんじゃないですか。まあまあまあ、6秒に1個ぐらいのね。あの多分僕一番最初の、はい、一番最初の文字が一番苦手かもしれない。いや確かにね、これ意外とね言えないんですよこれ。あのゆっくりめに言うつもりで言ったぐらいがちょうどいいから。そうですね、早く言ったら絶対つまずく。じゃあ、はい、行きましょう。はい、行きますか。よーいスタート。ジャズシャンショシャンジャジャズサンジャパス生組生組あ生組生麦生米生卵、はい、老若男女赤パジャマ、黄パジャマ、茶パジャマ、はい、青巻き髪、黄巻き髪、赤髪、あー青巻き髪、赤巻き髪はぁ青巻き髪、赤巻き髪、黄巻き髪、青巻き髪、赤巻き髪、黄巻き髪、ガギガギうん、パス、はい、除雪車、あの、除雪作業中、うん、隣の客はよく柿食う客だ、うん、この首は引き抜きにくいこの釘は引き抜きにくい釘だ、うん、貨客船の貨客船の旅客旅かかかかかかか貨客船の旅客魔術師魔術師魔術え魔術師魔術師修行終了言えない言えない何個でした僕パスした1個、2個、3個、うん、あれこれ言ったっけ。あんまりパスした、ね、パスしたかな、うん、1、2、3、4、5、6、7、うん、7? なんと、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 たまさまより言えない俺がいる。うわー、マジかということで、はい、こういうね、はい、チャレンジものを募集するコーナーでございました。はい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 、マガできました、ごめんなさい。まあ、そんな感じでね、はい、やっていきましょうということで、はいはい、まあ、今回のジャラはねあの早口言葉でした。はい、たまさまの勝利でございました。ありがとうございます。こんなにカミカミだけど意外と頑張ってるんだぞっていうね。でもね、これね最初得意じゃん。ああ大きいです。うん、無駄なのがあると思うんですね。そうですね、あの、うん、お互いちょっと考えながらもこれもやっていこうかなと思っております。はい、うん、はい、ではドルチャレでした。はーい、ラストか、もう飲んでおこう。はい、では、ついに今週やってまいりました、はい、やってまいりましたね。結構短かったですね。そうですね、意外とやってることやってると、はい、まあ、うん、パッと終わっちゃうのかなっていう。そうですね、うん、なんか、うん、結構なんかもうちょっと時間巻くのかなって感じだったんですけど、意外と喋れてる。そうそうそう、意外と喋れてるし、うん、意外と間ができない。うん、なんかちょっと正直俺はね多いかなと思ってたんだけど、うんうん、なんかちょうどいい感じで、まあ、そうですね、うん、トントンといったね。まああの次回からなんですけども、うん、はい、次回からは、コーナーを絞ってそうですね、はい、やっていこうと思っております。はいはい、それからですね、はい、こちらの方読んでもらっていいですか。はい、ジュエラのね、はい、ですけども、普通お便りの募集、はい、うん、はい、あの普通のお便りの募集、まあ、はい、略して普通おた、普通おたですね、はい、はい、普通おたの募集、はい、普通おたの募集ややってほしいこと、はい、こんなトークをしてほしいなどの募集もしております。はい、はい、こちらの方をねよろしくお願いしますということで、はい、いろんなものも募集しておりますけども、はい、募集といえば、はい、もう一個、もう一個、はい、ゲストさんですか。そうです、はい、ゲストの方を募集したいと思っておりますが、はい、
こちらでも予定では何人かちょっとピックアップしておりますので、まあとはこの人をもし呼べたら呼んでほしいな、ゲストで呼んでほしいなみたいなのもあれば、そうですね、お便りの方でいただければなと思っております。はい、実際呼べるかどうかわかんないですけどね。そうですね、まあ呼べるかどうかわかんないけど、とりあえず書いてもらうことがやっぱり先決なので、そうですね、はい、そこから僕らがピックアップして呼べる人は呼んでやっていこうかなと思っております、うん、まあ、月1の放送になるので、そうですね、うん、まあ、ゲストさんいたら結構ゲストさんのねトークで盛り上がるところも、そうですね、なんならお便り読まない可能性があります、はい、だからまあ、まあ今のところ僕の中では、まあ、すすきののお店のね方とか、まあ、そうですね、あとまあ YouTuber の、ね、うん、方とか、そうですね、そういう方を呼んでみたいなとは思ってます。はい、はい、それから、はい、はい、告知って何かありました、告知はそうですね、今もう多分したと思うんですけど、はい、まあそのこちらのね動画の方が、はいはい、後日上がりますということで、はい、まあ、ちょっとまだ決めてないんですけど ね、はい、ね、定期か不定期かはなんか、ね、どこで 何日の何曜日になりますか、そうですね、そういうのは決めてないんですけど、はい、上げることにはしておりますので、はい、何上げ、上げることにはしてますので、はい、はい、ぜひこう YouTube チャンネル、僕らのね、うん、TV の YouTube チャンネルの方も登録した上で皆様お楽しみいただけると嬉しいかなと。そうですね、はい、はい、毎月、はい、最終日曜日、はい、夜10時からはこのニコニコの方で配信はしますので、うん、はい、そちらの動画の方に関しては、うん、後日、うん、YouTube でアップになりますので、うん、そちらはね、まあ、うん、どういう風にアップするかに関してはちょっとこれから多分話し合いはあるんですけど、そうですね、はい、上がってはいきますので、もしよければ見ていただければ嬉しいなと思っております。そうですね、はい、はい、それから他に告知ないですか。はい、多分大丈夫だと思います。大丈夫ですか。はい、はい、では僕から告知を、あ、いいですか、いいですか、時間的にあれなんで、はい、はい、ですね、はい、ドルドル TV の方では、はい、すすきののお店さんの紹介を、はい、今までやってたんですけども、はい、絶賛今も受付中ではございますが、はい、なんと、はい、古いチャンネルの方、古いチャンネルが古い方は、はい、消去させていただきました。はい、なんか閉鎖になったので、はい、はい、今やってるね新しいチャンネルは1個だけ、はい、稼働してるのがあるので、はい、はい、そちらの方で、まあ、ドルドル TV で検索していただけたら見つかると思いますので、はい、はい、はい、そちらの方もよろしく、はい、はい、そうですね、今、はい、あのカメラの向こうで見ている方たちが、はい、見ているチャンネルで僕ら活動しておりますので、はい、こちらの方を登録していただければ嬉しいなと思っております。はい、ということで、はい、次回は、はい、2月の25日、はい、夜10時からまたドル生ラジオスタートしたいと思っておりますが、はい、来月、はい、テーマトークを、トークテーマですね、はい、トークテーマを決めたいと思っておりますの です、ね、トークテーマはちょっと決めたのでこちらの方を言っていただければ嬉しいなと思います。はい、これ2月のトークテーマ、はい、はい、まあ2月ということなんでね、はい、皆さんのバレンタインは、あ、はい、はい、はい、みんなのバレンタインはってことでね、はい、はい、皆さんどうだったかなっていう、そうですね、まあ、まあ、放送自体はバレンタインデーが終わった後なので、ですね、はい、あれなんですけども、皆さんのバレンタインデーの思い出だとか、はい、うん、とかっていうのも聞ければいいなと思っておりますので、どしどし、はい、メールお待ちしております。はい、はい、まあね、バレンタイン終わって彼氏彼女をできた人もいるかもしれないね。ああ、いいです ね、はい、ね、今年こんなことをしてちょっと喜んでもらいましたとかね、はい、うん、僕らのチョコも随時メッセージ中なんで、はい、甘党です、はい、甘党です、はい、事務所がないので、あの絶賛あのドルドルに送っていただければ嬉しいですね。はい、2月はもう甘党アピールしてもらって、もう本当に甘党でございます、ね、本当にチョコレート大好き、イエーイもうね、そんなに食べたら糖出ちゃうよって言われちゃうんであれですけどね、今日ちょうど、はい、あのラフィラの下行った時にチョコレート売り場ね、結構もうバレンタインデーの売り場になってましたんで、はい、はい、皆さんがどうバレンタインデーを過ごすのか、はい、過ごしたのか、まあ、聞ければなと思っております。そうですね、なかなかこうね、あの美味しそうなチョコとかもあって、あ、これ俺食べたいやつだなと思って何気に取ってこうねあの SNS アピールアピールね、あげてこうやっぱりちょっとあの洗脳的な感じでこう毎日毎日こうアップするけど、なんかチョコの写真が一枚入ってるみたいな、はい、そんな感じでいこうかなと思います。はい、はい、ということで、皆さんの
お便りをお待ちするアドレスをもう一度紹介させていただきます。はい、アドレスはドルナマラジオ@yahoo.co.jp、ドルナマラジオ@yahoo.co.jp、ドルナマラジオのスペルは DORUNAMARADIO、はい、ドルナマラジオのスペルは DORUNAMARADIO でございます。はい、皆さんのお便りをどしどしお待ちしておりますので、もしよければアドレスに送っていただければなと思っております。はい、さあ第1回目のドルナマラジオ この辺で終了したいと思います。はい、そうですね、最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。来月もお待ちしております。はい、また聞いてね。バイバーイ。バイバイ。はい、ということで YouTube の方で、見ていただいている方はここから、はい、まあラジオで、はい、喋ってない、そうね、内容が、うん、もし喋れたらなっていう企画もなんとなく頭にはあったんですが、はい、今回は、はい、第1回目なので、はい、次回からはこの枠で、まあ、10分15分ぐらいなんか喋れればなと、うん、いう企画を、しかもタマ様に何も言わずに僕が今企画をしてるっていう、状態でございますので初めて聞いたぞいやなんだなんだと思ってアフタートークですか。アフタートーク、はい、うん、どうでした、1回目の1回目ね、思ったより盛り上がったんじゃないかなと思って、うんうんうん、なんか楽しかったなと思います。そうですね、うん、結構、うん、まあ放送中ですけど、うん、メールが 1,2,3,4,5 って、ね、数えれるだけではありますけども、うん、約10件ほどまあいただいたんですね。はい、いただいておりました、はい、ちょっとまあ今後わかんないんですけど、まあニコ生の方はリアルタイム、まあコメントも見てるんですけど、うん、拾うか拾わないかでいうと多分拾わない方向で今言ってるので、そうですね、もしなんかあれあればお便りの方の、うん、ヤフーメールの方でいただければ、はい、はい、嬉しいかなと思います。はい、はい、そうですね、はい、次回からどういう僕らのね、はい、話になるのかっていうのもありますけども、はい、まあ基本的にはこういう形で放送していこうかなって思うのと、はい、多分次回からコーナーは2つぐらいになるかな、1つぐらいかなって、ちょっとメールの届き次第で変わるとは思いますが、なるべく皆さんのお便りに関しては、うん、読めるものに関しては読んでいこうかなと思っておりますので、うん、本当にお便りの方お待ちしております。うん、本当に本当に来るかどうかドキドキだったんでそうですね、今日1件目来た時マジで嬉しかった救われたね、本当に、うん、ああやっとちゃんと軌道に乗ってラジオができるんだなっていうところがもうなんかいろいろね、こうちょっと気負いすぎてるんでね、俺もなんかいや来ないから来ないからってそうそうそんな来るわけないからってぐらい言ってたんねはい、という形でこういう形でね、放送はしていこうと思いますんで、はい、次回からも見ていただければなと、そうですね、思っております。うん、まあYouTube の方で今画像で見てくれてる方は多分今後この時間は、うん、アフタートークで何らか喋ります、うん、何らか喋るし、ゲストがいればきっとゲスト会はここでもゲスト出てくれればいいなという感じで思っておりますので、うん、そうですね、はい、ちょっと考えておりますが、はい、はい、ということで、この辺かな、喋るところは、うんうん、はい、ということで、はい、今日のアフタートークは、うん、ありがとうございましたっていう内容と、うんそうですね、はい、次回からどういう風にやっていくかっていう内容でした、うん、はい、皆さん次回2月の25 22525あれ2月25日、うん、夜10時からまた、はいはい、ニコニコの方で生放送をやりますので、はい、そちらの方も見に来ていただければなと思っております。はい、はい、YouTube を見ていただいた方はですね、はい、お気に入り登録、はい、はい、チャンネル登録だけでもいいので、全然、ね、はい、ポチッとこう押していただければ嬉しいなと思っておりますんで、はい、嬉しいなと思っておりますんで、もしよければそちらの方もよろしくお願いいたします。はい、ということで第1回目のドル生ラジオ、はい、アフタートークも含めた YouTube の、はい、動画です。そうですね、こちらを見ると、はい、こういうのも見れてお得ですってことですね。そうです、はい、はい、まあとりあえず生放送は今回は23名様、うん、はい、いらっしゃったんでね、はい、はい、まあここからの、はい、タイムシフトなりなんなり見て、そうですね、はい、まあ、あるし、まあ、この動画でね見ちゃうのもありですけども、うん、はい、まあよろしくお願いします。はい、全体的に、はい、はい、では第1回目のドル生ラジオ
終了でございます。ではお疲れ様でした。バイバイ。